南米はベラルーシの国内軍勢や中国の巨大軍隊圏構想一帯一路の実施状況、ベラルーシとウクライナの国境地帯の状況に関して情報を収集していたほか、軍事施設を作成したとみられ、7月にミラーを拘束されたということです。林官房長官は記者会見で、政府としてできる限りの支援を行っていくと述べています。最後はスポーツ報知会。生命革命家ユタボン高速認定試験の結果を発表。 YouTuber の生命革命家ユタボンさんが自身の YouTube を更新、高速認定試験の結果を公表しました。ユタボンさんは動画で駐車券を入れてください、駐車券を入れてください、7つの合格ですと報告。ご利用ありがとうございました。もう一回そこから3ヶ月からやり直そうと思っていますと学習予報士に、次は11月の試験が予定しています。そして主なニュースを見ていきます。さあ、どうだった？どうだった？まあね、やっぱちょっと、もう今までの世話寒くて、もう数日に担当者を出てから始めたいですし、加盟国へということなんですけども、これあれなんですよね、この ICC の、 あの加盟国への入国をもう一覧も解除しませんって言ってるのは文句の字だけじゃなくて、実はそうなのかなと思ってて、10月にメキシコの新しい次大統領の瞬間的にプーチンが顔を出すんじゃないかって言われた時に、やっぱウクライナとかから参加させよっていうのを言った時に、この先、一般のシートベルトなじみ制限を注意してください、しませんと言ったのを見て、やっぱそこもあっての今回モンゴル実現したんだなと、モンゴルだけじゃなくて他の国もやってるんだなっていうところがあるので、今回やっぱモンゴルは一気に意味ないよねって、もう警戒化してしまってるよねっていうのは言わざるを得ない。もうなんなら国連なんていうのももう機能してないってなってくると、なんかこう今までずっとこう支援をする理由っていうのが国際秩序を変えない、ちゃんと秩序を保つためだっていうふうに言ってたけども、もうこれ変わってしまったと思う、思ってもいいんじゃないかなと思っちゃいますよね。もうこう変わってしまった先にどう立ち回っていくのかっていうのかとか、そういうところを考えていかなかったかななんてことは思いますね。これ武井さん結構ね、日本はお金をね、ここに入れてるはずなんで、まあ、普通の効果があった時期はあったかもしれないけど、今の研究所で僕らさんの言う通り、あんまりこう、ここに予算を投じる意味合いみたいなね。そうですね、やっぱり、しかもね、二極化してね、もうかなりそれもひどくなってきている状況で、日本も影響力もないっていう状況のところ。なので、やっぱり新たな世界。もう多分ね、均衡を保つという方法を考えなければいけないんでしょうけど、じゃあ誰が、ね、誰がリーダーを取るかって、これは難しいですよね。と、うん、いうか、まあ、そもそも多分やっぱりこう、これまでの政界のあり方であったりが、なんかとりあえず、パッと見目のつくところだけで制裁しとこうというやり方をしてるんだけども、例えばじゃあ今回のモンゴルがもし受け入れたい、プーチンを受け入れないというのはどうすればいいかっていうと、モンゴルってもうすごい空気が悪いんですよ、冬場。石炭をめちゃくちゃ使うんで、めちゃくちゃ肺がんになる人も多いし、暖房の石炭を使うみたいなのがあって、で、まあ、あまりにも肺がんになる人が多いから、今は酸性鉱物っていうちょっと違う、より石炭よりも中に燃焼するものを使ってたりするんだけども、それでもやっぱ空気が良くならないっていうので、やっぱどうしてもガスとか電気とかに切り替えていきたい、環境クリーンにするために切り替えていきたいっていうのが、ね、
まあ、あれから2曲から2セットとするこの2つ大きな球場にある2つの団体が争うと最終的にこうなってきますよね。そうですね、うん、で、まあ、今はまあ作曲家になってくるやろうし、うん、まあでも、なんか平和っていうのがやっぱり誰もが望む正しくある姿じゃなくて、なんとなくお互いがちょっとこれは違うなと思いながらも、なんかこうバランスを取って正しいことと間違っていることの間にいる状態が平和で、それがこれまでなんか60、70年間続いてきたんやなと思うと、なんかそこからっていうかね、すごい制裁だけが平和を維持することではないですね。で最近は僕ちょっと思うようになってきた、考えさせられますね。ちょっと次からこれちょっと分かってきたんですけど、ベラルーシなんですね、いっぱいいる日本人も、はいはい、ちょっとようやくのちょっと大事なところが出てきて、まあ、ドキュメンタリーでなんかいろいろやってましたよみたいなのが報じられたってことですけど、真実はちょっと怪しい。聞きましたけど、はい、日本の方がね、ロシア語、ベラルーシとロシア語されるので、ロシア語でなんかこう、言うんですよ、何してたかって。あんな下手くそな歌声あるっていう、そっちないんで、こんな下手くそな歌声で、ね、できるっていうぐらいのレベルが漏れてるやったんで、まあ、ただ、国によっては、やっぱ、ちょっと写真撮ってたとか、そういうのが、なんかインフラの写真撮ってたらなんだとか、そういうところですごい詰められてるけど、うん、やっぱ外国行ったり、空港で写真撮ったりしたら、あかんとか、いろんなところが規制があったりするから、まあ、特に同盟結んでる国とかじゃない国に行くときには、写真撮るときも、うん、ここは撮っていいところなんかどうなのかとかはちゃんとチェックしとかなと思いますよね。でも どうなんですかね、これ。である可能性がゼロじゃないですか。例えば他の国から依頼されて、日本人って多分信頼されてるというか、あんまりこうマークされないから、そう例えばロシア人が他の国に行ったかとか、ロシア人だけで結構スパイとかがおるんじゃないかっていう目で見られるから、日本の人に依頼をする形でやれば何できるんちゃうかみたいな、日本の人って結構そこでも変わりやすい気する。確かにパスポートもね、いろんなこと言ってるから聞くことも、ね、みんなお金もらってもあかんでって、ここで注意かね。そうね。そうそう。なんかこれはちょっとわかんないですけどね、まだちょっと。他に気になる。やっぱりまあ、兵庫県の、ね、お前手やってますこれ。いやいや、あ、先週もやったか。そうですね。でも、これは本当、避けて取れないぐらい、毎日と毎日やっぱ話題に上がるんで、どう見てますか、はいはい、まあ、なので、まあ、いろいろパワハラが何あったのかとか、うん、いろんなことがこう検討されていると思うんですけども、やっぱり一番の問題は最初に訴えを起こした人、公益通報した人を、じゃあそんな公益通報にならないと全く出すって訴えたっていうのが一番の問題であり、結局パワハラがあったなかったとかじゃなくて、そこの対応にそもそも問題があるやろうっていうところで、僕はもう、まあ、これがちゃんと今、ようやくこれがその公益通報者保護法に違反しているんじゃないかっていうところまで話が及んできたのは、ことやなと思うし、まあ、今後ね、こうやって同じようなことがあったときに、同じことが起きないために、こういった通報者保護法のあり方を考える時期もなったりもしてるし、いいことやなと思うけど、このために、これを公益通報者保護法の問題点が明るくなるために、結局、命が奪われたんやと思うと、そこが一番、なんか納得いかへんなというか、希望で考えると、そうはなかったんですよ。そうなんですよ。結局、人が亡くなってなかったら、この問題って、もしかしたらうやむやになってたかもしれんのやと思うと、やっぱり、まあ、
自体にだけ優しく生きてる人、今頑張ってる人に優しくない社会では、それはそういう亡くなる人の割合が減らへんのも当然やわなと思うんですよ。百条委員会でやった時も、あの最初の方でこうパワハラを見聞きした人の人数が2800人とか出たんかな、なんかその数字を出してこう見聞きした人がこれだけいますよっていうのが話題に争点にちょっとなっているところあったと思うんですけども、それも別に1人や2人や2人は普通に問題なかったのかっていう話で、結局一人でもパワハラがあったとかそういうことを言ったときにちゃんと向き合わなあかんっていう話をしてるのに、そこでまた数字を出してきたら不純やんかって、結局数が多くない人とか自分だけやったらっていうのに我慢せなあかんとか、あの話を聞いてもらえへんっていう話になるから、そこのなんか矛盾みたいなの感じちゃって、確かにね、うん、やっぱ一人の声をどこまで聞くか、うん、ただ一方でセクハラ問題に出会ったってパターンもありましたよね、うん、でそこもあるから、うん、だから向き合いまではめちゃくちゃちゃんと向き合わなあかんけど、そうやったかほんまやったんかの検討が慎重にせなあかんよなっていう、そこの線引きを今後もっと考えていってほしいなって思います。また来た人数じゃないかと思います。確かにそうだなと思います。一人でも変わらず苦しんでるっていう訴えがあったら、それが本当かどうかをしっかりと精査した上でこう判断していかないとダメですね。少なくとも加害者がこれが事実か教育かというと判断するべきでもないし、中立的な第三者が判断できちゃった、名誉毀損なんかも今はねそうですけども、やっぱりね大ごとになってからは多分支援問題になるのはもちろんダメだし、逆にそれだけ大人数の方が見つけしているのに表にここまで出てこなかったという時の問題もありましたんでね、やっぱりこれ僕はねあそこ結構特殊な自治体だって研修してたなってましたけれども、やっぱりね企業も自治体もねやっぱ改めて今着地で、ね、見直さないといけないです、ね、配送指示だけの問題じゃないっていうね、明石さん、明石市長も元明石市長も言ってましたから、はい、まあでもこういうことをきっかけに方向にね、あのことが進んでいます。はい、はい、さあこのコーナーここで一旦これ、この後はブラスさんさらに聞きます。脱いでいかなあかんなって思うんですけど、いろんなところで脱いでるところはどんどん脱いでいく。
じゃないですか。そうで、女性が差別されてきたかゆえに女性が不足してた部分っていうのも、うん、ちゃんとお互いの下駄を脱いで対等に立っていかなあかんやろって思ってたんで、僕らも映画館のレディースデーとかも全部ボイコットしてたんですよ、うん、もうレディースデーがあってたら絶対行ったんですし、いくら、ね、ビジネスのためとはゆえ、うん、じゃあビジネスのためやったら俺に住めないかっていう、そのあじゃあ白人割引なんかも良くなるやんかっていう話になるんで、うん、でそれもあかんし、なんならもうクラブ男性で女性がいっぱい集まってほしいからっていうんで、クラブにあの男性の方が料金高いとこは絶対誘うなよって言ってたんですけど、そういう方が多いしね。そう、うん、で2丁目に関しては女性の方が高いんですよ。へえ、それもやめた方がええなと思ったら、2丁目のクラブは最近男女値段に一緒になってきてるけども、うん、でようやく焼肉のタレ、自分もあれもう見たら絶対できたって買えるんですよ、うんうん、もうまあ、ぶっちゃけいろんなね、差別がどうのこうのって言ってるけど、マジで損するのが嫌いやから、うん、隣の人が自分よりもちょっとでも安いのタグ食べてるから不愉快極まりない。そんなこと言ったらモテないでしょ男の人って。だからみんな俺は気にならんけどな、だからデートで行っておごる額が安くなるから、だから俺はお得だと思ってるけどなみたいなこと言ってカッコつけてモテようとしてるんですよ。許せないってずっと思ってたけど、いやでもネットで顔は出さへんかもしれへんけども、この先右折専用レーンに当たります。言ってる人が男性にも現れたっていうのは僕がプラスに捉えてて、結局それが正しいかどうかは別ですけども、それはまだいろいろ話し合ったらいいけども、その声がやっと出てきたなっていうことをプラスに捉えたいな。でもだから確かにそうですよね、まさきさん、その平等という観点に行くんであれば、はい、本当にそうだなと思って、その電車の時間を押すための女性専用列車とかも、はい、まあ、僕たちの人たちが、ちょうど10分、やばい、それで女性が守られるんだったらいいかなと思って、今の観点に行くと、それってどこまで、ね、そのやるべき平等を追求するっていうところで言うと、どうなんだろう。女性とか分岐がどこまであるのかってね、心さえは確か女性の方が平均的に食べるお皿の数が少ないが対象女性にしたってことが、まあ、合計になる。それもそうなんですか。だって食べ放題っていうのはいくら食べるかっていうのを考えないで食べれますよってことを言ってみたから、それで誰が言ったら、じゃあ年金の話になっても、携帯電話待ち伏せエリアに注意してください。ってありません。っていう話になっちゃうんです。でもそうじゃないよって、年金ってのは、もう誰がどんだけ生きるか、まあもちろん性別によって違いはあるかもしれないけども、うん、とりあえず、あの定年して年金もらえる、あの年齢になったら、死ぬまでは必要ある一定の額は払いますよっていう、それが食べ放題とか年金とかそういうものの制度やと僕は思うんですよ。うん、なので、あれで、あのもうね、もう言わないですけど、この役に出て、あれ、読んだらがどうのこうのって言ったのが、また逆にここにあったらいいですけど、待ち伏せエリアに注意してください。だからね、全時代的とか言ってたんですけど、今のもう
くれっていうのもやった方がいいなって思います、うんうん、っていうのはどんどんそういうところのなんかモヤモヤするみたいなのは解消されていくんでしょうね。うん、こうやって声を上げる方がいるからここでその声が増えてきたからこそ多分変わっているし、うん、本当にいなかったら逆に今でもレディースで全面に打ってるかもしれないし、うん、違和感持ちながらもね。お金のある下駄を履いてる高齢というか10年以上の男性はそんな気にならないはずなんですよ、うん、でも結局まだ下駄履けてない若い男からしたら、なんか若い間にあれなんか自分あれもお金かかるしこれもお金かかるしなんか下駄履いてるって言われて下駄履いてる感覚もないねんけどってなった時に、そういう人らが中年になった時に、俺若い時いろいろされてたらこう今こそ下駄履いてやるぞって言って女性差別するのに罪悪感を抱かなくなる気もするんですよね。だから若い間に、若い間って男女これほど、まあ、自分はあるかもしれへん、あの人間だったら生理があったりとかそういうのもあるか、体の構造の問題はあるかもしれへんけど、まあ、それでも10年とか以上によりも少ないと思います、下駄をお互いが入ってる場合は。でその段階で一番大事じゃないですか、1000円、2000円って。で、そこで不満を抱かれたらあかんって。もうそうだったじゃないですか。それやったらもっともう金持ちが行くところでやってほしいなって思うんですよ。せっかくピュアな若者がいたって言ってるのに。でもそれ、世代によってまた全然感覚違うんだろうね。でもそれを世代だからいいじゃんじゃなくて、この世代感も含めて、今みんなでこう時代に上げて、これってさ、今までおかしかったことだけど、是正していこうよみたいな動きはどんどん加速すると思うね。でもその一方でちょっと矛盾してることなんですけど、この間、台風で、すごい困ったんですよ、空港で。で、空港で待ってる間に、働いてる人員さんとか見てたら、あいつが今、男女ほとんど、半々とまではいかないんです。僕が見てたら、すごい女性もいっぱいおって、ああ、すごい、いい人だ、いい人だと思ってたんだけども、荷物を下ろす作業も男女でやってて、やっぱり男性の方が重いのを積極的に持ってて、でも、この、確かに女性の方が体が、あの、筋力が弱いから、それはまあ、それがフェアなんかなと思うなんで、自分が同じ仕事をしとったら、いや、女の人この職場でやっとるなよって気持ちになる気持ちも分かって、面倒くさいって言うけど、でも確かに
にそうだと思うこともありますよね。新たな人、うん、私も体育館なんてこうやって面倒くさいと器が小さいとか何か静か小さいとか言われるのも小さい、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 結論が投げつながないそういうのめっちゃ気持ちええわーってなるから全然聞かないまたぜひぜひお願いします。では1曲ビルボードジャパンチャートホット100と今週の第1位ミーアイでハイファイブ。ハイファイブ、ハイファイブ、上がっていくテンション、ハイファイブ、ハイファイブ。だからなんでもでも太陽となって夢でも眠れない、
で、まあ、街の中で使うのがこれからも良くなりそうかな。2年、まあ、4年とか5年経ったってまだスマホがない時代だったけど、まあ、これからそういうことが始まるだろうなっていうので心配して、3つ目は街中に広告に行ったやつかなと思って、これって全部誰かが知った広告代理店だったので広告を取って、ベルグランドってね、車の、あ、ベルファイアって、ベルファイアっていう車の広告を一緒にやったときに、すごいなんか、このベルファイアの、うちのね、車の天井に、こう、アテスのベルファイアって書いたのを、街中でこれ、普段の移動とかに使ってくださいっていう、それ上から見たら、アテスのベルファイアって書いてあるから、両方から見たら全く見えないですよね。表参道の上から見ました、ね、うん、だから俺って絶対分かんないよ、だってアシスのベルファイアの上に書いてるからでもすげえ目立って嫌だなと思ったけど、でもあれもなんか新しい商品ですよね。あの時まだ YouTube はあったんですけど、うん、YouTuber っていう職業がまだなかったんで、でそのウェブの動画を使って番組作れないかっていうのを考えたんです。段階からなんかこう新しいニューメディアの使い方と広告を合わせたみたいな。そうですね。なんか僕はそういう感じで、マネジメントっていうところで会社を受けたんで、全然 CM とかに関わらせてもらえなかったんですけど。そうなんだ。すごい遠くの人に配属されて、CM とかどこで作ってるのか同じ会社なんだけど、わからなくて。13時ちょうど僕が払われてる。